皆さんこんにちは。 iPhone の動画を撮影していて音声面を改善したいと思ってロードのワイヤレス GO2 の購入を検討している方多いと思うんですけれども、ワイヤレス GO2 を iPhone で接続するときに必要なもの、もしくは接続方法についてわからない方もいらっしゃるんじゃないでしょうか。僕はマイクについて正直詳しいわけではなかったので、購入前に iPhone と接続して使う方法について調べた上で必要なものを購入しました。ただですね、ちょっとわかりにくかったんですよ。なので今回はワイヤレス GO2 を iPhone に接続するために必要なものと接続方法について調べたこと、実際に試したことを皆さんに共有したいと思います。接続の方法はワイヤレス GO2 のアナログ出力とデジタル出力を使う方法の2通りあります。簡単に言うと USB-C ライトニングケーブルを使わない方法と使う場合の2通りあるので、こちら順番に説明していきたいと思います。では行ってみましょう。まずはワイヤレス GO2 のアナログ出力を使った接続方法、要は USB-C ライトニングケーブルを使わずに接続する方法から説明していきます。用意するのはワイヤレス GO2 とライトニング 3.5mm ヘッドフォンジャックアダプター、さらにロード SC4 3.5mm TRS TRRS 変換アダプターです。接続方法ですが、ワイヤレス GO2 に付属している SC5 3.5mm TRS ケーブルを受信機、要は画面がついている方に接続します。次に SC5 3.5mm TRS ケーブルに SC4 3.5mm TRS TRRS 変換アダプターを接続します。次に SC4 3.5mm TRS TRRS 変換アダプターにライトニング 3.5mm ヘッドフォンジャックアダプターを接続します。最後にライトニング 3.5mm ヘッドフォンジャックアダプターのライトニング端子を iPhone に接続します。これで接続は完了です。では動作を確認していきましょう。ワイヤレス GO2 の受信機側と送信機側の電源を入れます。受信機側の画面を確認してミュートになっていないことを確認してください。準備ができたらワイヤレス GO2 が iPhone に接続された状態で iPhone でビデオ撮影をしてみましょう。音声のテスト用に何か声を発してみてください。テスト用の音声を入れたら iPhone の動画の録画を停止します。iPhone からライトニング 3.5mm ヘッドフォンジャックアダプターを外して先ほど撮影した動画を再生してみてください。音声が入っていれば正常に動作しています。ここまではアナログ出力を使った接続方法について説明してきました。僕はこの方法でやろうと思って部品を購入したんですけれども、自分の調査不足で購入後にデジタル出力の方法を発見してしまってですね、正直後悔しました。デジタル出力を使った方が最適な品質への録音ができるのでおすすめです。ワイヤレス GO2 のデジタル出力を使った接続方法、つまり USB-C ライトニングケーブルを使った接続方法ですが、用意するのはワイヤレス GO2 と USB-C ライトニングケーブルです。接続の方法は非常に簡単で、ワイヤレス GO2 と iPhone を USB-C ライトニングケーブルでつなぐだけです。ただ注意点があって、 iPhone を購入した時についてくる USB-C ライトニングケーブルなどでは音声を録音することはできません。音声録音に特化したケーブルであるロードの SC15 USB-C ライトニングケーブルや SC19 USB-C ライトニングケーブルを使う必要があります。はい、今回はワイヤレス GO2 を iPhone で接続するときに必要なものと接続方法について話してきました。今回の内容が僕のように動画撮影にチャレンジし始めたけどマイク周りよくわからないなっていう方の参考になる情報だったら嬉しいです。今回の動画は以上となります。少しでも参考になったと思ったら気軽に高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。それでは次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。